足を引っ張んなよ秀千代。愛の虎め。死んでもまだこの世に居座ろうだ。とんでもねえ執念だな。さすがは信長様も恐れたほどの男だ。とにかく事の次第は分かった。帰るぞ。とにかく行くぞ。良い余興であった。迷いや悔いを残して果てれば惨めなものよ。死のうは一条。故に人は短い生に視力を尽くす。なれば死
死に逆らう有無の行く末、嵐が吹くか虹が差すか、我が天元をもって見極めん。
だってお侍が。
日後か。このようなところに人が訪れようとは。それがしは蒲生氏里と申す。レオンと呼んでくれても構わぬぞ。商人たちに遅れは取らぬと思っておったが、よもやあやかしがおるとは。この妙な石、貴殿はすでに持っておられるか。あの南蛮商人ども、裏ではこの石ころや働き手を必死に集めておる。海の向こうの戦で大儲けという魂胆であろうか。神の教えと渡来品を広めるだけにしておかねば、いずれ手合わせ願いますぞ、秀千代殿。なかなかやりますな。息が上がっておりますぞ。元へ行くわけには。貴殿、また強くなり申したか。なに、それがしはまだ若うござる。貴殿にいつか追いついてみせまする。きっとですぞ。